ジーボーのアウトドアラジオ、ヤノラジ。アウトドア好きの皆さん、こんにちは。ヤノヤのジーボーです。さあ、ヤノラジですね。先週ちょっと一回お休みを挟みまして、今回ヤノラジ第58回目ということで、先週はですね、富山に行ってましたね。YouTube の投稿の方でもちょっとお話しさせていただいたんですけど、富山に行って、とあるですね、とあるっていうか別に名前言ってもいいんだけど、富山の入善町の方ですね、黒部ダムがある黒部に近いところに行ってたんですけど、ちょっと撮影のお仕事でですね、なんだっけな、美術館に行きました。そこの美術館はですね、結構、古い、水力発電所を、美術館にしたようなですね、ところに行っておりまして、で、そこで、今はアート作品をですね、展示を、毎回会期ごとに一作品をね、展示していて、で、そこのアーティストの人とですね、僕の知り合いの踊り手さんの、作品のね、合作、2人の作品を撮るっていうね、ちょっとよくわかりませんけど、ちょっと説明が難しいんでですね、そういう美術館に、水道美術館っていうところにですね、行っておりまして、多分その地元の方だったら、あそこかってなるんじゃないかなということで、富山の方に行ってきましたよということでね、2泊3日かなで行ったんですけど、2日間ずっと雨でしたね。かなりね、曇っていて、立山連峰見れるんじゃないかなと思って楽しみにしてたんですけどね、最後の1日だけ、見れてですね、結構雄大な景色を見れて、すごく、良い旅ができましたよ。なんか富山ブラックラーメンをね、食べてという風にね、なんかコメントでいただいた時があったんですけど、本当のブラックラーメンっていうのはね、ちょっと食べれませんでしたね。なんかラーメン屋には行って、なんかブラック豚骨みたいなやつは食べましたけどね、全然ブラックではなかったですね。色味がね、完全にその富山のブラックっていうわけではなかったんですけど、美味しくいただきましたよ。でもね、やっぱ僕もね、片田舎出身ではあるので、よくわかるんですけど、店が開いてねえ。本当にね、店が開いてないんですね。Google マップで営業中というふうに出ていてもですね、特に個人でやってる定食屋なんかは閉まっているんですね。そして人が一人歩いてねっていうね。バカにしているわけじゃないですよ。そういう地方の特性というかね、僕もそういう似たようなね、ところ生まれ育っているので、やっぱりそうかということで本当にね、どこも空いてないというね。入善町のね、居酒屋は何軒か空いていたんですけど、中に入るとね、結構人がいましたね。どこから湧いて出たんだというね。なんか地下道かなんかを移動しているんではないかろうかぐらいね、街には人がいないんですけど、居酒屋には結構人がいましたね。不思議な街でございました。でも結構楽しんでね、行ってまいりましたよ。ということで、ヤノラジ第58回目、スタートよ。チーボーのアウトドアラジオ、ヤノラジ。はい。ということで皆さんですね、ライブを見た方はご存知だと思うんですが、5月の10、11土日ですね。で、関東でオフ会がまた開催されます。野営地宴会ですね。なんかそれが開催、しますので、ぜひ皆さんですね、概要欄の方からお申し込みいただければなと思っております。本当に野営初心者の方、もうこの時期だったらキャンプ初心者の方でもね、全然いけるぐらいのレベルのところでですね、やろうと思っておりますので、宴会して、なんかね、もう本当何でもいいですよ。もう下ネタの話でも、ガンダムの話でも、野営の話でも、キャンプギアの話でも何でもいいんですけどね、夜通し語り合えたらいいなと思っている次第でございます。いやー、楽しみですね。まだ5月で、ちょっとね、今まだ3月なんで、日があると思いますんでね、ぜひ、体と魂を空けてご参加ください。はい。ということで、今日はですね、ちょっとお便りを読んだ後にですね、ちょっとコラム的な感じで、
お話をさせていただこうかなと思っておる次第です。まあそのお話の内容に関してはもうこのねタイトルでつけてると思うんですけど、焚き火と山火事の関係性についてということでね、それについてほんと最近ね話題のね、山火事ですよ。それがあってからね、やっぱコメント欄でいろいろこうね、言われることも多くなってきているんですけど、僕なりのこう考察というかね、考え方をこうお話をね、最後にさせていただこうかなと思っておりますので、ぜひお楽しみにお待ちいただければと思います。はい。ということで今日もですね、お便り何通か届いておりますよと。はい。じゃあ、普通歌の方からですね、読んでいきたいかなと思っております。はい。ちいぼさんこんばんは。いつも楽しんで聞いているナチュラルキャンプですと。はい。どうも、いつもありがとうございます。で、今の時期、昼間は結構日に当たると暑く感じ、夕方になると肌寒い季節となってきましたね。この時期ならではの便利アイテムってありますかということで、この時期ならではの便利アイテムですか。そうだよね。なんかブッシュクラフトとか特にやってると、もう昼間は結構ね、薪を切り出したりとか割ったりとかね、なんか、設営したりとかね、結構暑いですよね。もうほんとね、日陰に入らないとやってられないというか、もう川に、先週ね、先週っていうか、今週か。今週ね、野営またチャレンジ動画撮りに行ってきたんですけど、もう川に飛び込みたくなるぐらいね、暑くなってましたね。いや、だから結構ね、こう体調の管理も大変なので、皆さんも風邪とかに気をつけていただければなと思っているんですけど、この時期のアイテムですね。この時期だけっていうわけではないんですけど、そうだな、やっぱりあれですね、ミレーの網網ですね。これがね、僕の中では最強かなと思っております。これミレーの網網っていうのが通称みんな網網っていうから網網って言ってるだけなんですけど、なんだっけな、ミレーの、なんだっけ忘れちまったよ。ミレーのですね、なんとか、メッシュ、ドライナミックメッシュみたいな名前でしたかね。僕はもうね、野営地に行くとき、キャンプに行くときはもう必ずと言っていいほど、履いている、つけている下着であります。なんか聞きながらでも調べていただけるといいかなとか思っているんですけど、見た目は完全に変態ですね。なんか鎖片びらみたいな見た目をしているんですけど、これがね、やっぱりいいんですね。こうなんだろうな、こう一応ミレイさんのホームページを見てみるとですね、この網網になっている状態のところに、こう冬は、そこの網網の空気の層ができて、そこにこう空気がちゃんと溜まってくれるので、結構暖かく、過ごせますよと。で、夏に関しては、その網網になってる状態だから、結構ね、この、蒸気をこう出してくれるというかね、汗かいた時にそれがこう出てくれるっていうかね、速乾性のある素材でもできているので、結構ねこう涼しくなってくれるというね、感じになります。ちょっと詳しくは今ちょっと頭があんま働いてないんですけど、ホームページとか見てみてください。夏は暖かく、冬は違う、逆だ。やばいね、熱中症まっしぐらみたいな感じになってましたけど、夏は涼しく冬は暖かくというね、結構機能性に優れたもので、この時期でもそうなんですよ。昼間は結構汗かくじゃないですか。で汗かくんですけど、結構すぐねこう乾いてくれるので、気持ち悪さもなくなるし、やっぱ夜になってね、そのままこう昼の汗を引き継いだまま夜になってくるとやっぱ肌寒くなるじゃないですか。なんですけど、ちゃんとこう乾燥をしてくれる、こうドライにね保ってくれるっていうところがありまして、で乾燥してくる、乾燥っていうのかな、気化熱でですねちゃんとこう涼しくなるっていうのもありますし、で夜じっとしていると空気の層がねこう動かない層になって、ダウンとまではいかないですけど、もちろん暖かく感じるっていうね。で動いた時はそのなんだろうな、その空気のなんだろう層が
ちゃんと動いて出てくれるので、そこは涼しく過ごせるっていうね、僕本当にね通年通してその下着ですね、真冬の寒いチャレンジ動画の時から真夏のね野営地でも結構それ着てますんで、若干やっぱり下着にしてはお高いんですけど、もうね5、6年以上使ってるかな。でも全然へたれてないので、これはとてもおすすめですよということで、ぜひドライナミックメッシュミレーのですね、だと思うんですけどだったと思うんですけど、はい、一応余裕があればリンクを概要欄に貼っておきますので、ぜひそこからちょっとチェックしてみていただけるといいかなと思っております。ナチュラルキャンプさんありがとうございます。僕の私のエクスカリバー。はい、このコーナーはですね、皆さんおすすめのキャンプギア、またはキャンプギアでなくてもですね、なんか100均のアイテムとか、何でもいいんですけどですね、これを紹介してもらおうというコーナーでございます。はい。今日はですね、珍しく2件投稿がありますね。いや、これはね、僕もちょっと要チェックだと思っておりますので、このコーナーのね、キャンプギアはですね、実際買ったりとかもしてますからね。だからちょっと皆さんもチェックしてみていただければいいかなと思っております。はい。じゃあまず1件目ですね。ちーぼーさん、こんにちは、こんばんは。ラジオネーム G3 何さんですね。はい、どうもいつもお世話になっております。エクスカリバーに投稿ですと。今回、ちーぼーさんのライブ動画を拝見させていただきましたが、ちーぼーさんがタバコを吸っている姿が新鮮でしたと。私自身はタバコを卒業して18年ほどになるのですが、昭和の男はタバコイコールかっこいいが体に染みついております。確かにそんなイメージあるよね。そんな私のエクスカリバーは電子 C 社となります。行きつけのアウトドアショップにある、日にちこれはあれか。ただのテキスト間違いなのかな。違う、ごめん。違います。行きつけのアウトドアショップにある日、電子 C 社が取り扱い開始されましたということですね。アウトドアショップにね、ニコチンタールゼロということで、即購入。野営地では焚き火の、煙黙々、C 社の水蒸気黙々、最高ですということですね。これね、奇遇なんですけど、僕ね、電子 C 社の案件のメール来たよ、最近。これ同じやつなのかな、もしかしたらね。あのーあれを、なんかリンクとか買ったやつね、リンクとか貼り付けといてもらったらよかったですね。あのー電子 C 社のね、なんかレビュー依頼来てたんだよな。でもね、ちょっとさすがに、ちょっと難しいなと。なかなかこうちょっと電子 C 社をこう野営に絡ませてどう紹介したもんかちょっと悩んでですね、あの一瞬迷ったんですけどメールを返してなかったです。なので今からやろうと思えばやれるのかもしれませんけど、あのどうしようかなそれはちょっと分かりませんね。C 社僕も昔ね結構好きで C 社バーとかね行ってたことがありましたね。なんかねパイナップルとかココナッツとかいろんなこうフレーバーを組み合わせができるんですよね。でもあんまりこうねプカプカやりすぎるとなんかいつも僕喉がねやられてしまっていて、なんかそれが原因で風邪ひいたりとかしてたのでそれでちょっとやめちゃったんですけど、でも確かに野営地でね電子 C 社いいかもしんないですね。多分すごいリラックス効果あるのかなと。特にこうね、G3 何さんとか、タバコをやめたんだけど、なんか人の吸ってるの見たら吸いたくなっちゃうな、みたいな人にとっては、結構いいのかもしれませんね。僕もライブ中に紙タバコを久しぶりに吸ってる姿を見せましたけど、あれは焚き火の前でしかやらないというね。家だとね、結構汚れちゃうしめんどくさいじゃないですか。なんで、灰皿がちゃんとあるところとかね、そういうところでしかちょっと今吸ってないんですけど、普段はでもアイコスは吸ってますけどね、っていう感じですが、電子 C 社、いや、いいかもしれないですね。こういう G3 何さんみたいにこう、タバコを吸いたいんだけど、ちょっと吸えないな、もう今はっていう人にはいいかもしれません。ありがとうございます。はい、次ですね、行ってみましょうか。まっちゃんですね。はい、まっちゃん、こんにちは、こんにちは。はい、さて、今日はパッキングや後片付けに便利なアイテム一つ紹介しますと。C2 サミット、E バッグ、ドライバッグということですね。
この読み方は分かりませんけど、多分ね、e-bug、e-bag、dry bag ということですね。説明、公式サイトよりと書いてある。密閉状態で空気を排出できる防水ドライバッグ。ボトムに防水糖質素材 E ベントファブリックを使用することでコンパクトに圧縮できます。バルブやストラップ締めによる、圧縮ではなく、開口部をロールすることでボトムから内部の空気を逃がします。あれか、圧縮袋みたいなやつか。そんな感じのイメージかね。ボトムはオーバル型で、平らに潰れてバックパックの内側形状にフィット。E バッグドライバッグなら、荷物を濡れから守るだけではなく小スペースにも貢献します。やっぱこの圧縮袋みたいな感じかな。実際に使ってみての感想は汎用性の高さがいい。僕は5リットル用に、走る前走った後のウェア入れ3リットルはヘッテンやモバイルバッテリーとの小物入れにして小さなものをなくさないようにパッキング。雨キャンプの時は35リットルの大容量袋にシート関連を丸ごと入れて持ち帰ることで車を濡らさないようにしています。それいいですね。確かにタープとか。他社もドライバッグを出してますが、個人的には C2 サミットのバッグが最も耐久性、機能性に優れていると思います。あと、ビジュアルも好きですねと。今回紹介したシリーズの他にも、中身が透けて見えて、取り出しに便利なものやバッグ自体が超軽量のもの、別売りの紐を購入すると、ショルダーバッグになったりと、ラインナップ豊富なので、興味ある方はチェックということですね。今ちょっとこの C2 サミットさんのね、やつを見てるんですけど、ああ、これ、いい色味だね。なんか結構でも色の、あれが2カラーあるのかな。一つはちょっと目立つ感じの色味と、もう一つはこう、なんだろうな。まアースカラー的なね、やつですね。そんな高くねえんだ。これで3リットルのやつで2640円か。こういうのいいっすね。なんかだからさ、なんだろうな。夏、川遊びするときとか、川の近くに貴重品持っていきたいとかさ、そういう時に良さそうですよね。濡れないし。これ夏キャンプにもおすすめですわ。いいのを見つけてくれましたね。C2 サミットの E バッグドライバッグということで、まっちゃんいつもありがとうございます。じゃあこれちょっとね、概要欄の方にね、さっきの電子 C 社リンクなかったからダメなんだけど、これね、ちょっと概要欄に貼り付けておきたいと思います。あれですよ、電子 C 社ももしAmazon のリンクだったりとかなんかもし見つかったら、連絡ください。後付けで概要欄の方に載せることもできるので、ということですね。はい。今回もまっちゃんと、こちらですね、G3 何さんですね。ありがとうございました。そうなんですか。はい、このコーナーですね、アウトドア大喜利コーナーでございます。はい。いろいろですね、今まで数々の伝説を生み出してきたこのアウトドア大喜利コーナーでございますが、今日もですね、何個か来ておりますよ。今日の、あれですね、お題が、なんだっけな、今回のお題が、キャンパー専用の天気予報アプリがリリース、どんなのっていうね、お題でございました。いや、なんかちょっとあれかな、アプリっていう風に言った方が良かったかな。天気予報っていう風に限定しちゃうとね、結構難しいと思うんですけど、さあ、どんな答えが飛び出すのか、ちょっとやってみましょうか。じゃあ、まずナチュラルキャンプさんのですね、こちら回答見てみましょう。キャンパー専用の天気予報アプリがリリース、どんなの？天気予報の中に焚き火指数が出るアプリ。巻き濡れ注意とか巻き濡れ度何パーセントとか焚き火に最適な情報が満載ということですね。そういうことですね。天気予報焚き火指数ですね。いやー、これは難しいんじゃないか、焚き火指数っていうのは。いや、でもね、面白いね。焚き火指数ね。巻き濡れ注意。巻き濡れ度何パーセント。それね、本当に分かったらすごいよね。薪によって結構ね、濡れ方変わりますからね。
皮がついてれば結構濡れてるし、皮がついてない、なんだ、むき出しの状態のですね流木とかだったら大丈夫なこともありますし、結構難しいんじゃなかろうか。その自分がいるね野営地の情報を出してくれるわけですね。素晴らしい。本当にね実用的なやつが出ましたね。ということでナチュラルキャンプさんありがとうございます。じゃあ次やっていきましょう。次はですね G3 何さんですね。やってみましょう。キャンパー専用の天気予報アプリがリリース。どんなの？好天をやたらアピールしてくる野営猛者特化型アプリ。極寒行くしかない。はい、ということですね。めちゃくちゃ雪降るぞ行けよみたいなことをアピールしてくるってことですかね。今日は寒いぞ行けよみたいな感じかね。大雨だぞ行けよですね。特に極寒系なのかな。これはでも欲しいかもしれない。あの極寒だぞチーボーとね、通知をしてくれるとめちゃくちゃ嬉しいかもしれないね。アプリで野営地をさ何個か登録しておいて、今実際ウェザーニュースとかでも野営地を登録してるんですけど何個か、でも通知でねめっちゃ極寒になるぜっていうのが届いてくれたら個人的にはすげえ嬉しいかもしれない。あと雪通知とかも設定できてね、はい、雪中キャンプできるぜみたいな、何日と何日と何日が雪中キャンプできるぜみたいな、そういう通知の仕方してくれたらめちゃくちゃいいかもしれないですね。ここまでやっぱり天気予報アプリに限定してしまったからさ、そのまますごく便利なことをね送ってきてくれるっていう、大喜利じゃなくなってますね。いやいいんだよ、それでいいんだよ。すごいそれでもいいんだよ。めちゃくちゃ個人的にはそういうのあったらめっちゃ欲しいと思っちゃった。はい、ありがとうございます。では次、はい、ペンネーム、水素の音フューチャリングレペゼンブッコ。大阪の散髪屋のおっちゃんですね。じゃあちょっとやっていきましょうか。キャンパー専用の天気予報アプリがリリース。どんなの？雨雲レーダーならぬヤバオジレーダー。説明しよう。ヤバオジレーダーとは、教えまおじや常に切れてるおじ、気候種おじなど、明らかにヤバそうなおじがキャンプ場周辺で徘徊していないかを5分おきに知らせてくれる安心安全便利機能なんだぜ。さらに危険度も、青は安全、黄色はちょいヤバ、赤はすぐ逃げろってな感じで色分けしてくれてる親切設計だから、君のママだって安心してキャンプでシチリア風パイが焼ける、そんな機能なんだ。お、感心感心。早速使ってくれてるんだな。なんだって？君のいるポイントがテネシーの旗のように真っ赤だって？テネシーはいいところだな。ジャック・ダニエルも悪くない。オッケー、君が言いたいことは分かってる。なぜ君のいるポイントが真っ赤になってるかというと、はい、ということですね。いや、ちゃんとね、ひねってくれましたね。雨雲レーダーならぬ、ヤバオジレーダーというね。これはね、やっぱね、女性キャンパーには、やっぱりないとね。これは自分のさ、一人しかいない時にさ、そこが真っ赤だったっていうね。オチなんだと思うんですけど、別の意図があるのかな。今一瞬読んだだけでそんな感じのね、ことを思ったんですけど、それかあれか、この説明しようの人がそもそもヤバおじだっていうね。でその近くにあれか、メリーさんみたいなやつか。今あなたの後ろにいるの的なねやつなんでしょうかね。青色は別にいらなくないか。黄色ちょいやば、赤はすぐ逃げろ。この黄色と赤のね、このグラデーションというか、これどういう違いがあるんでしょうね。本当にヤバおじっていうのは多分テントの中に勝手に入ってくるとかそういう感じか。で黄色っていうのはちょっとおせっかい系、ちょっとしたおせっかいとかね、自分の話すっ
ごいずっと自分の昔話が大好きなおじさんとかね、そういう感じなんでしょうかね。ヤバおじには出会いたくないのはもちろんそうなんですけど、男の自分からしてみたらですね、自分がヤバおじになるかもしれないっていうね、危険度の方がさらに怖いと思いますんで、だからそういう意味ではさ、なんだろうな、もう普段のさ会話とかメールの送り方とか、そういうのをこうアプリとかっていうか、もう携帯で全部さ、なんか追跡してアラート出してくれるみたいなのがいいかもしれないですね。それ怖いですけどもう AI に支配されているようでやっぱ怖いんですが、なんかちょっとヤバおじ指数が最近あなた高くなってますよみたいな、もう健康管理アプリのように、あなたちょっとヤバおじ化してますよっていうのを教えてくれる。そしてどんなところ、どんなポイントがヤバおじになっているのかっていうところ、例えばね、昨日の会話であなた過去の話を、自分の過去話、自慢話を全体のね、友達と話してる割合の40%はあなたの過去の自慢話でしたみたいなことがさ、バーンって言ってくれるっていう、ね、アプリどうすか？これ普通に流行るんじゃない？普通にアプリで作ったり面白いかもね。いや、今自分で言っててさ、すげえ面白いなと思っちゃった。全部を統計してやるだけじゃなくてもさ、なんかもう飲みの会話のネタとしてさ、ずっとこうそのアプリだけの中で統計を取るだけなんだけど、アプリを起動しといてさ、携帯のアプリ録音機能起動しといて、で AI が認識して最後にさ、飲み会が終わった瞬間ぐらいにこうポンと押して、誰が一番ヤバおじだったかみたいなのを判定してくれるとかね、めっちゃ面白そうじゃん。やべえ、これなんかあんま話しすぎない方がいいな。なんかちょっとそのうち作れるかもしれんぞこれは。面白くない？普通にね。はい。こういう風にね、話が広がってきましたから。はい。ありがとうございます。いや、いいですね。ヤバおじレーダー。これはなんか別の方向に転換できるぞ。ありがとうございます。はい。で、今日ですね、結構僕へのお題振りが来ておりまして、何個かですね、結構多いですね。ちょっと恥ずかしめをちょっとそろそろチーボーにも食らわせなければいけないっていうことなんでしょうかね。じゃあちょっと、ナチュラルキャンプさんからやっていきましょうか。はい。チーボーさんへのお題と、山奥の秘境キャンプ場、衝撃の注意書きとはというね、ことが出てますね。いいですね。いいお題出しですね、これね。じゃあちょっと、ナチュラルキャンプさんのやつ先に見てみましょうか。はい。山奥の秘境キャンプ場、衝撃の注意書きとは？焚き火の火が消えたら合図です。いやー、これ怖いね。何の合図なんだろうね。いや、でもこれ衝撃っていうか怖いよね。普通にね。いやー、いや、なんか普通にこう読んでてゾワッとした。めちゃくちゃゾワッとした。怖えと思って。いいね。これはいいんじゃないか。いや、素晴らしいですね。これね、マジでゾワッとして、なんかもう面白いとかっていうか、感情がこう高ぶってしまったね。いいですね。これ難しいな。これちょっと今、模範解答が良かったから、ちょっとこれに答えるのが難しいな。よし、ちょっと一瞬だけ、1分ぐらい考えて出してみましょう。山奥の秘境キャンプ場、衝撃の注意書きとは？この先日本国憲法通用せず。はい、これはなんかホラーの鉄板ネタですね。犬鳴村の、入り口に立ってあるであろうと言われているですね、この先日本国憲法通用せずという、注意書きの看板ですね。これも怖いなということなんですけど、でもこれね、よくよく考えてみてください。日本国憲法通用せずって書いてるじゃないですか。そもそも日本国憲法ってあの政府を縛るのが憲法なんですね。ということなので、なんかね、それね、法律じゃないんですよね。実はね。憲法なんで。はい。国の政府とか、国自体をこうね、
縛るといえば縛るものなんですよ実はね。なので注意書きね、ちょっとなんか趣旨ずれてんなと思うんですよね。だから日本の法律通用せずみたいなことが言いたかったんでしょうけど、日本国憲法通用せずっていうのはね、なんかちょっと違うんですね。なんかちょっと意味合いが違ってきちゃうなと、なんか今気づきました。はい、すいません、そんな感じですね。はい、じゃあ次行きましょう。どんどんね、言っていくことによって僕はね、なんか滑った感をなくそうというね、魂胆でございます。はい、次はまっちゃんですね。僕へのお題ということで、お題は、このキャンプ場大丈夫なの？星4.75なのに一つだけ書いてあったちょっと不安になる口コミのタイトルとはというね、ことですね。よし、じゃあまっちゃんの模範回答から言っていきましょうか。このキャンプ場大丈夫なの？星4.75なのに一つだけ書いてあったちょっと不安になる口コミのタイトルとは？サイト全体が人工芝。はい、ペグさせない、焚き火の炭落ちたら焦げるけど雨の日は汚れないというどこか新しいテイストのキャンプ場。キャンプ場のメンテナンスって想定外のことも起きるでしょうから絶対に大変ですよね。管理人さんいつもご苦労様です。とのこと。はい、そうか。なんかね、メリットがない感じだよね。人工芝。でも星4.75だからさ、いいのかもしれないですね。需要に合ってたのかもしれないですね。そうか。僕は嫌だな。はい。ということで、じゃあちょっとこれも僕はやっていきたいと思います。このキャンプ場大丈夫なの？星4.75なのに一つだけ書いてあったちょっと不安になる口コミのタイトルとは？トイレがない。はい、トイレがないということはどういうことなのかということはもう皆さんの想像にお任せします。でも4.75なんですね。トイレがないということは全てがトイレなわけですね。至る所になんかこうね、木で作ったようなトライポッドが立っているのではなかろうかということで、はい、そこはもう野営地です。はい、次ですね、G3 何さんですね、お題がまた来ておりますよということで、ちーぼーさんへの大喜利と、意気揚々野営地へ着くと先客が、しかもその方がおせっかいすぎると。どんなおせっかいということですね。G3 何さんはですね、模範解答をしていただけてませんので、直で僕がやることになるわけですな。さあ、模範解答もなしということで、いいんですが、じゃあもう行くよ。速攻で行くよ、僕はね。意気揚々野営地へ着くと先客が、しかもその方おせっかいが過ぎる。どんなおせっかい？魔法の7桁を延々と教えてくる。はい、ということでですね、ちょっとおせっかいが過ぎますね。魔法の7桁って言ってもね、やっぱりこう自分の好みっていうものがありますから、自分の好みと外れたね、7桁を教えられたとしても、やっぱりこうね、どうしてもこう心のテントが、あまりこう動かないわけですね。だからちょっとちゃんとね、こうなんかお話をして自分の好みとか、どんなね、こう内容がいいかとか、そういうことをさ、いろいろこうやっぱり伝えて、それをちゃんとこう返してくれるのであれば、歓迎しましょうっていうぐらいなんですけどね。自分の好みのものを、自分の好みの7桁を延々と紹介し続けられても困るわけですね。でそして野営地だから電波がつながる野営地の方が少ないわけです。なのでその場で調べることができないんですね。だから家帰ってからその7桁をこう延々と検索をしなければいけないというね、事態に、なってしまうんですね。だいぶおせっかいですよね。これこそおせっかいなと思うんですね。なんか自分がこういうのが好みだみたいなのを焚き火を目の前にして
誰が好きみたいなのをこう語っていくのはちょっと面白いんですよ。その人のねこういろいろ見えてきますからですね、それは面白いんですけどね、これ見てはねちょっとねおせっかいが過ぎると思うんですね。これがいいと思うよっていうのは、絶対見てみたいなのね、なんかそれを言って画像を見せられてどうみたいな、お、いいね、それ良さそうってなった時、マジックナンバーこれだよって提示してくれるのは、とてもありがたいんですけどね。マジックナンバーを野営地でね、これはね、ちょっとおせっかいだと思います。マジックナンバーがわからない人は、マジックナンバーと、マジックナンバー魔法の7桁と入れてみてください。何かが出てきます。シボのアトダラジオ、ヤナラジ。はい、今日はですね、お便りがこんな感じでございました。あとでまたですね、ステッカーの抽選やりますので、少々お待ちいただければと思います。はい。ということでですね、今日ちょっとね、コラム的にお話ししていきたいのがですね、さっきも言ったんですけど、その山火事ですね、山火事、最近話題で結構ね、いろんなところで、こう、山火事が起きてしまっていると。で、そして、その焚き火がですね、関係しているんじゃないかっていうような、その焚き火と山火事の関係性について、今日はこの、僕がねブッシュクラフターとして、野営者として、いろいろ発信をしている、立場からですね、ちょっとこう考察してみようかなということで、そのことについてちょっとねコラム的にお話をさせていただきたいと思います。で一応ね一部データ的なものも使うんですけど、これもねこれは僕の感想みたいなもんなんで、個人的な考察っていうのが大いに含まれていますんでね、そういう考え方もあるかなっていうね、一部そういう考え方もそれもなんかもしかしたらあるかもなぐらいの感じでね、聞いてみていただければなと思っております。はい。でまずですねお話ししたいのが、やっぱりですねこう一番多い原因は焚き火ですと、これですね一番多い、原因がやっぱり焚き火なんですということで、でやっぱこのね一番多い原因が焚き火っていうのも、30% ちょっと超えてる、30% 台を行ったり来たりしてるみたいなね、お話がデータとして上がっていますね。でこのデータ自体は本当です。これは信憑性の高い、情報ソースですね。林野庁が、出しているものだったりとかしますんで、これは本当だと、信じていいことなんでしょうね。でただねこのデータをこう後ろ盾にしてね、よくこう批判コメントみたいなのが僕のチャンネルでもよく見ますし、ツイッターなんかね、ツイッター、X か、X を、見てるのでも結構こう言われているわけなんですけど、でもねこれはよく騒いでる人たちが本当にこうあなたが想像している焚き火なんでしょうかと、ということを一つ言いたい僕は。でそのさっきも言ったんですけどデータ自体は間違ってないと思うんですよ。でもこの焚き火のこの 30%、30数%っていうのがですねこれ本当に全部こうキャンパーとか野営者なんでしょうか。これちょっと考えてみましょうと。でねこれはもうこれ僕ね実際昔ね消防庁と林野庁にこう問い合わせたことがあるんですよ。本当結構昔なんですけどその焚き火の 30% 30数パーセントっていうのの焚き火でも結構いろいろあるじゃないですか。でどんな焚き火だったんでしょうかねっていうことでその内訳についてその大きくまとめたデータみたいなものっていうのがないんでしょうかって僕聞いたことがあるんですよ。でもそのまとめてるデータ自体はお伝えできるものはないですっていうふうに言われました。もちろんですね出火原因とかっていうそのこと自体はそれは事故みたいなもんなんでちゃんとどういう経緯でどうなったのかっていうのは、それぞれの地域の、消防とか、そういう人たちは調べていると思うしちゃんとそこら辺はデータとして取ってるとは思うんですけどただ
やっぱりですね、こう役所の人から見たら焚き火は焚き火なんですよ、やっぱり。だからその林野庁に問い合わせた時に、まあ確かにその各地方起きたところどころにはあるんだろうけど、データはただそれを焚き火がどうこう、どの種類の焚き火がどうこうみたいなデータとしてはまとめてないですよっていうこう意味だと思うんですけど、でもやっぱ焚き火は焚き火としてこう見られているということが明らかになりました。でまあやっぱね、ただどんな焚き火だったのかっていうのをやっぱり考える必要があると思うんですよ。うん、で僕が思うにっていうことなので、これは特にデータがあるわけではもちろんないのでね、僕が思うにということでね、とどめておきたいとは思うんですけど、出火原因のね焚き火の種類っていうのは、これね僕ね落ち葉焼きだと思うんです。大体が、あのー全部がとは言いませんよ、もちろん。だけど結構な割合で落ち葉焼きが原因だと思うんですよ。落ち葉焼きとか、ゴミ焼き、家庭でやるような、まあ本当はダメなんですけど、ただ落ち葉焼きってまだまだあるということですね。でやっぱその落ち葉ってさ、やっぱりこうかなり一気に火がバンと上がるようなことが多いじゃないですか。で軽いんでね、やっぱこう風で飛んでいきやすいんですよね。うん、でそれもあるし、で特に山間部の落ち葉焼きってやっぱ多いじゃないですか。うん、でその落ち葉焼きゴミ焼きっていうのは結構日常的な家事だったりするんですよね。家事っていうのは家の、仕事という意味での家事、僕もやっぱりそうだったんで、あのまあ僕のね田舎の方での実家の方ではですね、やっぱ春から秋にかけてはやっぱなんかちょっと落ち葉焼きっていうか、ゴミ焼きとかね、よくするんですよ。うん、で実家の付近ではやっぱり、そういうちょっとギリギリこれ危なそうだなぐらいの見た目の落ち葉焼きって結構みんなやってるんですよね、家ごとにですね。今でもやってると思います。僕もバイクだからより分かるのもあると思うんですけど、山間部のこうね集落とか通る、野営地に向かう時は大体そういうとこ通るわけですよ。でそういう時はもうほとんどの場合やっぱ落ち葉焼きの匂いがします。つまり焚き火の匂いですね。っていうのが集落に入った瞬間にもうどこからともなくやっぱ香ってくるんです。でずーっとなんかねその匂いがやっぱりね続くんですよね。やっぱどこの家でも結構ねやっぱこう煙が立ってたりとかっていう落ち葉焼きっていうのはすごくやってるんですよ。だからやっぱりね山間部の集落の落ち葉焼きっていうのは必然的にその焚き火の総数の中ではやっぱかなりの数を占めてるということです。で実際この落ち葉焼きっていうのもこれ焚き火に入れられてますから、それは間違いないです。でやっぱこう全体の総数が多いからやっぱ原因の一番の素数が多い母数が多いからこそやっぱそこはやっぱ入ってるんだと思うんですよ。さっきのその落ち葉を焼くっていうことも含めてですね。やっぱ入っているのは入ってると思います。で皆さんもねこう普段キャンプとか野営で、直火でも焚き火で使ってもいいと思うんですけど、やってるとこちょっと想像してみてもらってもいいですか？うんあのー落ち葉使えます？うんそうキャンパーとか野営者の焚き火ってまあ僕だけってこともないと思うんですけど、でもねやっぱ落ち葉ってそんな燃やさなくないですか？使ってもやっぱ焚き付けの時にちょっと一握りパラッとちょっとブーストさせるために入れるとかそんなもんじゃないですか。なんでまあそうなんですよ。やっぱり焚き火落ち葉を燃やすか焚き火をやるかって同じ焚き火のように見えるんですけど、やっぱ全然質が違ったものになるんですよね。やっぱ風に飛んでてバーッと本当に落ち葉をガッと燃やしたら分かると思うんですけど、すっごいねもう風がそんなになくてもすごい天高く火のついたあの落ち葉っていうのが、火が完全についたわけじゃないですけどなんかちょっとメラッと燃えてるようなものが飛んでいくんですよね。上昇気流がガッと起こるので風がなくても結構飛んでいくわけなんですよ。
でさっき言った日常の業務としてやっぱ家事としてやってるっていうことで、やっぱこうちょっと油断も入ってることもあると思うんですね。これいつもやってるからっていう、ことでやっぱ油断も入ってるんじゃないかなと。それはもう完全に考察ですよ。中にはそういう感じになっちゃってる人もいるんじゃないかなと、思っております。でもう一つね、環境の問題もあって、やっぱキャンプ場とかっていうのは結構開けてるとこ多いじゃないですか。ちゃんと整備されてるとこの方が多いと思うんですよね。ほんと完全にもうなんとかベースみたいなね、別にどっかのベースを特定していってるわけじゃないんですよ。なんか本当にワイルドな感じのところだとやっぱり野営地みたいなところもあると思うんですけど、でも大抵はですね、整地されてるし、そんなに山の中って感じのキャンプ場じゃないと思うんですよ。で、人も基本的にいると思うから、前ね、なんかどこだったかな、ほったらかし温泉の近くのキャンプ場、ほったらかしキャンプ場みたいなところで、ぼや騒ぎがあったみたいなんですけど、やっぱ人がね、こう見て気づいたから、すぐ消火できたというか、そんな燃え広がらなかったみたいなね、こともあるらしいです。なんで、キャンプ場とかで、僕は調べた限りによるとなんですけど、めちゃくちゃキャンプ場でなんか大規模な森林火災が発生したみたいな記事はあんま出てこなかった。あんまりこう目につくものはなかったんですね。っていうのもあると。で、野営の焚き火に関してなんですけど、これは全体的にやっぱ母数がめちゃくちゃ少ない。そもそも野営っていうのがすごいニッチな世界なので、そんなにいないんですよ、そもそもがね。だし、基本的にそのキャンプはキャンプ場に行くっていうのがメインストリームじゃないですか。で、野営に行くっていうのは結構ちゃんと焚き火今までキャンプとかでやってた人がね、やるっていうことだとも思うんで、気をつけてもいる。完全な初心者がいきなり野営っていうのは少ないじゃないですか。それを踏まえていくと、やっぱね、大きくまとめられた焚き火っていう種類の中で一番多いのはやっぱ落ち葉焼きだと思うんですよ。日常的にやられてる分ですね。もちろんあると思います。山の中で焚き火してて燃え広がっちゃったっていう件もあると思うし、キャンプ場からの出荷っていうのも規模はどうか分かんないですけど、もちろんあると思います。だから絶対的に落ち葉焼きが全部だとはもちろん言いません。だけどやっぱり一番多いのっていうのは、落ち葉焼きなんじゃないかなと、いう感じなんですよね。なんかどこだっけ、最近起きたのが岩手の方か。そこでもうなんかね、情報を見てみるとなんかね、家に燃え移ってそっからみたいな感じだったので、それがそうだったと断定はできませんけど、多分落ち葉焼きとかゴミ焼き的なやつからなのかなっていうイメージでしたね、僕の中では。落ち葉焼きをするなっていう話じゃないですよ。それはもうちょっとしょうがないところもあったりとかするので、また気をつけた方がいいとは思うんだけど、落ち葉焼きを否定しているっていうわけではないので、そこは勘違いしないでいただきたい。ちゃんとやってる人ちゃんとドラム缶で最後蓋してみたいなのとか、いろんなこのしっかりと燃え広がらないように工夫している家がほとんどだと思うので、そこはそこを否定しているわけではないのでね、僕もやってたしね、僕子供の頃もそれもちょっとなんかアルバイト感覚でやってたとこもあるから、そこは誤解のないようにね、言っておきたいだなと思っております。で、そこからですね、焚き火はちょっと危ないんじゃないのみたいなことを言ってくる人とかっていうのも結構いる中で、もう一個言いたいのはですね、やっぱ焚き火っていうのはこう技術なんですよ。こう修練が大事な技術なわけですね。本当武道だったりとか、あと芸術、絵を描くのとか、そういうのと同じように修練がかなり必要なものだったりするわけなんですよ。
やっぱこう初心者同士がですね、例えばなんか柔道やってみたくねみたいな感じで2人でこう組手のこう真似事とかしてなんか投げていやーみたいなことやってたらさ、まあ十中八九怪我するじゃないですかね。うん、それと一緒でやっぱ焚き火っていうのもちゃんと型を学んで少しずつこう稽古していかないといけないものだったりとかするんですよ本来。火が上手に起こせるようになりましたとかそういうレベルの話じゃないんですよ。もうその風読みをしたりとか薪をこう剪定して、まあ、ハゼにくいやつを選んだりとかですね。あとはまあその炉の組み方とか石で道路を組んだ方がいいのかその風によって。であとは薪のこう組み方をこう覚えたりとかね。あと消火の仕方はどこまで消火しないとまずいのかとかね。そういうことすべてあと場所選びとかも全部、含めてやっぱ山ほどこう練習すべきものっていうのがあるわけなんですよ。でまあ、全然僕もまだまだなんですけどね、ただやっぱこう実家が本当に山の中だったので、ね本当子供の頃のね娯楽といえばこう森によく落ちてる伝説の剣これを集める、そして枝を相手にこう戦う、とかあとはポケモン、縁側でポケモンしてレベル上げの最中に寝落ちしちゃうとか、が焚き火だったんですよ。なのでもうほんと僕もねうちのこうじいちゃんにね怒られながらずっと焚き火の練習は一応してきたんですね。こう火はね一度こう燃え上がった時はもうもう下手にいじるなとかね、下手にいじったら火が消えちゃうんだよとか薪はこう組めとかね、あとこうなんかなんだろうまあ本当にね周りにこういう感じの時はね焚き火とかやるな一人でやるなとかね危ないからこう燃え広がるのはこういう風な燃え広がり方するからちゃんとここを一回こう層を作ってそれ以上燃え広がらないようにちゃんとこう水を掘れとかねなんかねその水のかけ方とかねそれ全部消化の仕方とか全部ねそれを怒られながらやってきたんですよ一応ですね。で本当なこう熟練者の焚き火術ってかなりすごいんですよね。こう本当僕まあ子供だったからっていうのもあるかもしれないけど本当魔法のようにねこう火を操ってるんですよ。で料理をする時にこの形にパッとこうやってね火加減の調整とかもすっごいうまいし本当熱くない部分っていうのがねなんか熱がこうパッと来てない部分っていうのがなんか完全に分かってるからなのかもしれないですけどもう平気でね焚き火の中にね結構置き火の近くとかに手突っ込んでね結構長時間それでいじって、火の加減を調節したりとかね結構するんですよね。ほんとすごい技術ではあると思うんですよ。こうだからね一概に焚き火をするって言ってもそのレベル、っていうのはかなりこうグラデーションがあって本当なんかねこうニューガンダムに乗ったアムロとモブ歩兵ぐらいの差があると思った方がいいと思うんですよ。そうですねまあ僕はその中でどのぐらいのレベルにいるんでしょうね。まあ一応こう子供の時から数えるとしたらまあ一応焚き火歴30年くらいと考える、とまあ多分バーニーくらいの腕はあんじゃね。さすがにね。まああと格好をつけすぎたところでまあつまりですねこう山火事の原因の30%前後っていうのが焚き火にあるとデータが出ていても、その焚き火の種類にはいろいろありますしあとキャンパーの焚き火だとしてもですねこれかなりレベルにこうグラデーションがあるわけなんですよね。なんで全部こう一括りにしてもう焚き火ダメだろみたいな直火ダメだろお前何やってんだみたいな風に一括りにして、なんかこうなんだろう吹き上がるというかっていうのはこうちょっとまあやめた方がいいんじゃないバカっぽいよっていうね、ことはなんか伝えたいところなんですよね。やっぱその人の経歴とかもあると思うし本当に初心者がやってるってことが、明らかに目つくならちょっと大丈夫かなってこうコメントするのはちょっとあれなんだけど思うぐらいに留めておいた方がいいんじゃないかなと、思っているわけですね。最近のその山火事のなんだろうないろいろな一連の流れを見ててなんかやっぱ焚き火っていうその30何パーセントっていう原因だけでなんかすっごいなんかめっちゃ盛り上がってますねみたいなことを、
最近目の当たりにしていて、なんかすごい僕が最近思うことっていうのをですね、今日は、おしゃべりさせていただきました。僕もね、こう動画とかでこう消火の仕方とか安全に焚き火をこう楽しむ方法とかね、そういう動画っていうのも一応ちょっと今後出していこうかなと考えてはいます。で本当に微力ではあるんですけど、まだまだ一応ね、こうやっぱ焚き火ってこう人類の焚き火のねこうやり方っていうのは本当に宝のようなね文化じゃないですか、人類にとっての、って僕は思ってるんですよ、焚き火の文化っていうのはですね。だからやっぱこうね、本当にちょっと貢献したいなと、本当ちっちゃい力ではあると思うんですけど貢献していきたいなと、そういうことはちょっと思っておりますよと、いうことで、今日はそんな焚き火と山火事の関係についての、コラム的なおしゃべりでございました。皆さんいかがだったでしょうか。いろいろね、メールでもいいですし、できればこうコメント欄とかでですね、いろいろなんか、感想を言っていただければなと思っておりますので、ぜひぜひ、送ってきていただけると嬉しいなと思っております。あと、これメールのお便りですね。お便りで結構成り立ってるところもあったりとかしますので、ぜひぜひ皆さんステッカーチャレンジをしていただけるといいかなと。何でもいいんですよ。送ってくる内容は全然何でもいいので、もうほんとね、動画の感想だけでも僕めちゃくちゃ嬉しいですし、各コーナーにいろいろね、自分に合うものがあるかどうかは分かりませんけど、いろいろちょっと概要欄の方に見てね、このコーナーだったらちょっと話してみたいなとかっていうことがあればですね、メールの方お便り送ってきていただけるととても嬉しく思っております。はい、ということでウェブルーレットの方ですね、早速やっていきたいと思います。はい、ということでですね、今回は、G3 のナニさんですね、おっちゃん、あとナチュラルキャンプ、おっちゃんでは大阪の三角発のおっちゃんですね、ぶっこちゃんの人ですね、まっちゃん、ナチュラルキャンプさん、おっちゃん、ナニさんですね、このメンバーでやっていきましょう。じゃあ今日はどなたに当たるのかな。ウェブルーレット、スタート。さあ、さあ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 、今日は誰かな。トゥルー。はい、今日はですね、散髪屋のおっちゃんですね、ぶっこちゃん、何かとフューチャリングしたぶっこちゃんですね、に当たりました。新ステッカーを送ったかな。はい、ちょっと分かりませんけど、ダブってもいろいろね、貼り付けるものはいっぱいあるでしょうから、いいでしょう。はい、ということで、またですね、あれですね、当選発表のメールは僕からしないようにしてるので、今ですね。なので、これを見た場合は、見ている場合はですね、じゃあまた、ここの住所に送ってくださいっつってね、僕に一報いただけると嬉しいなと思っております。この当選発表のドキドキをですね、潰さないようにね、あなたから連絡をお待ちしておりますという形にしておりますので、ぜひですね、散髪屋のおっちゃん、連絡してきていただけると嬉しいです。はい。ということで、次回のお題、こちら。個人的キャンプで忘れちゃいけないものランキング1位は。はい、こういうお題ですね。はい。あえてこうね、ひねるしかないお題をちょっと今回は出してみましたよ。それ寝袋とか言われたら、ああ、そうだよね。わかるよ。としか言えなくなっちゃうので、はい。ぜひ、ひねりにひねりまくってですね、大喜利楽しんで見ていただければなと思います。はい。という感じでですね、そろそろ矢野ラジ第58回目お別れのお時間になってまいりました。来週はですね、チャレンジ動画を、あの発表したいというか投稿したいなと思っております。すいませんね、ちょっとチャレンジ動画の頻度が、遅くなりましてですね、皆さんにご迷惑をおかけしますが、長い目ですね、ちょっとこう企画と撮影といろいろはですね、家の中でするわけじゃないので、天気を見ながらなんなりしながら予定を合わせながらですね、結構撮影をするのが空いてしまうこともあるんですね。なのでちょっと長い目で生温かい目でですね、見守っていただけるとチームはとても嬉しく思っております。はい、ということでですね、オフ会の参加ご予約もお待ちしておりますよ。はい、ということでですね、皆さんそろそろお別れのお時間でございます。では皆さんまた週末良いキャンプ、野営、ブッシュクラフトをお過ごしいただければと思います。ではまた皆さん、バイバイ。